皆さんこんにちは、まもるです。テニス楽しんでますか？今回はですね、フォアハンドストロークの回転がかからない、安定しない、またはスピードが出ない、これを一気に解決できるようなテクニックを紹介します。それではレッツゴー。まずは大前提なんですけども、安定させようとするとスピード遅くなりますよね。スピードを上げようとすると回転かかりにくいですよね。これ3つ両立するのすごい難しいんですよ。ただできないわけではないんです。皆さんはトッププレーヤーのテニス見たことありますか？ボールのスピードが速くて回転もかかってて、さらに安定してコントロールしてる、できるんですよ人間は。それをですね、可能にする方法は実は1個しかありません。それはですね、なんとボールを潰すことになるんです。こちらを見ていただければ分かるんですけども、ボールが潰れることによって接地面積がすごく広がりますよね。広がることによって摩擦がすごく増えるので、ボールの回転がすごくかかります。ボールがもちろん潰れるので、その反発が強くなるのでスピードも出ます。さらには潰れることによって球持ちが長くなることによって安定もします。この3つを両立することができるのはボールを潰すこと、それが全てなんです。いや、まあそんな簡単にはできないよって感じだと思いますよね。でも違うんです、誰でもできるんです。それにはコツが3つあります。まずは1つ目、こちら、両足を地面につけて軸をまっすぐ、体幹のねじり戻しを使います。ねじって戻す反動でボールをしっかり飛ばしていきます。これはですね、ボールを潰すためのエネルギーになります。次に2つ目、面を打ちたい方向に向けて押すように振っていきます。ラケットダウンからインパクトにかけてしっかりまっすぐ入り、そこからボールを潰して打ちたい方向に振っていきます。その時の面の角度は地面に対して垂直になるようにしていきましょう。3つ目はインサイドアウトにラケットを振ることです。体の近くから外側に対してしっかり振ることによって、ボールを後ろから前に捉える時間が長くなります。それによって潰れることが可能になります。この3つのポイントを守るとボールを潰すことができます。あれ、また思いましたね。これちっちゃい子とかできるのかな、思いましたよね。それができるんです。キッズ用のボールは大人のボールと違って柔らかくできています。普段使用している黄色いレギュラーボールに比べて、グリーンボールは 75%、 オレンジボールは 50%、 レッドボールは 25% の空気圧となっております。さらにレッドボールに関しては大きさが少し大きくできているので、接地面積が広く、さらに回転かけやすくなっております。すなわち小さなお子様でもスイングさえちゃんとしていれば、どんな子でもボールを潰すことができるということです。まとめ、回転、スピード、安定性の全てを高めるにはボールを潰すしかない。ボールを潰すには体幹を使い、ラケットの面を打ちたい方向に向けてインサイドアウトで振る。大人でも小さなお子様でもしっかり振れさえすればボールは必ず潰れる。ぜひ皆さんもボールを潰してより質の高いプレーを目指していきましょう。それでは皆さん、次の動画まで、さようなら。ご視聴ありがとうございました。動画を楽しめた方はぜひチャンネル登録、高評価をお願いします。また気合の入ったインスタグラムもやってますので、ぜひご覧ください。